I wish I could tell you that I want you here with me, but you'll never love me like the way we used to be. Too far from Saturn, lost in the patterns. Wish the stars aligned so we could be free. Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see my head on straight. Heart is heavy, wasn't ready. Don't think I can see your face. Now we're just friends. How long till that ends? It feels like forever away. お前足湯入ってる人いけんのかな。あ、やるよ。女の人2人と向こうにもやる。みたい。よいしょ。聴診禁止なのか。そうそう。せっかく関宿に来ましたので、関宿の街歩きをですねしてきまして、続いてまたですね次の道の駅の方に向かっていきます。ここが唯一の観光になるんかもしれないですね。止まるなって書いてる。では国道1号線の方を走っていきます。ちょうど右手がですね道の駅関宿です。無料の観光駐車場はありますが、おそらく土日とかは止めることが難しいんじゃないかなと思います。止めれる台数はかなり少なかったです。無料なんでね仕方がないですけど、してですねこの信号を右に曲がっていきます。信号を左に曲がります。関宿の方もですねちょっとあんま下調べせずに歩いたんですけど、やっぱり街歩きはですねいいですよね。土山宿の時もそうでしたけど、やっぱり昔の江戸時代とかのですね雰囲気を残しつつなので、その当時のですねなんか様子なんかを想像しながらですね街歩きしてると結構楽しめますよね。こうやって車に乗っていけばねどこでもすぐに行けますけども、その当時歩いたりしてたかと思うとすごいなと思いますね。道の駅関宿の方は国道1号線沿いにありますので、すごく寄りやすい道の駅です。で、先ほど紹介した通りですね、たぬきのたぬき俵結びとか白玉とかですね、関宿名物なものも売っていますので、関宿の方までちょっとね足を伸ばすのがちょっとって感じだったら道の駅で
そのようなものを買って食べるのもよしだと思います。あとはやっぱりもう亀山で、その前の伊賀とかもそうだったんですけど、この辺は味噌焼きうどんですかねが有名ということで、どこでも食べることができるようでした。で紹介したタレはですね、結構お店の焼きうどんで使われてますよみたいなことが書いてあったりもしたので、なんかお腹いっぱいで食べれなかったらですね、焼きうどんのタレだけ買ってきて家で焼きうどんしてもいいんじゃないかなと思いました。今はですね、ナビに従って県道144号線を走っております。自分で調べてもなかなか通らない道ですよね。街の中に入ってきましたね。道の駅通川毛はですね、多分行ったことがあるんですよね。この時は S660 では行ってないんですけど、もう一台の車でお伊勢参りに行った時にですね、おそらく行ってるんですよね。はい、ここを曲がりまして、国道306号線の方を走っていきます。道の駅の通川毛はですね、若干街中というか、田舎の中にあるっていう道の駅ではなかったように思います。最近は iPhone のマップナビが本当に優秀なので助かりますよね。道はこの辺とか一切調べてないんですけど、いい道を選んで案内してくれます。こっちのナビがもう本当にいらなくなりつつありますよね。自社位置がね、正確に分かるのはですね、カーナビの方が正確だとは思うんですけどね。はい、ここから津市に入ります。通川毛も出てきましたな。道の駅通川毛まで 1.6 キロです。あともう2分ぐらいで到着ですね。ぼんやりと走ってましたね。なんかここはね、ジャンボ餃子みたいなのがね、なんか名物になってたような気がするんですよね。さっきの道の駅でも関宿でも売ってたんですけどね。道の駅通川毛です。やっぱり来たことあるな、多分。よいしょ。
第2駐車場行こうって言っていつも第2駐車場に行ってけんこれ。あー、砂利なん忘れてた。じゃあ道の駅塚和木に行ってまいりまして、こちらの方はですねいろいろと三重県の特産物とかですね、通の特産物は充実してるんですけども、オリジナル商品を探すとですね、まず1つ目、こちらの方がですね通川毛の焼き印が入りましたあんパンですね。ちょっとこちらを食べてみましょうか。はい、中はですねこんな感じになっておりまして、ホイップクリームとですねあんこがたっぷり入っております。いただいてみましょう。もうこの組み合わせは王道ですので、まあ美味しいですよね。美味しいです。で続きましてがですね、もうこれも塚和毛名物でございます。はい、津の餃子ですね。津餃子の津餃子ドッグでございます。食べてみましょう。お餃子とバターすげえ。餃子の中身がめちゃくちゃ入ってますので、餃子とパンの相性ですね悪くないです。まあこんな感じで汚いですけどね、こんな感じで肉がたっぷり入ってるので美味しいですね。こちらの方の道の駅に来たらですね、他にも物産の方が充実していますので、普通のお土産とかですね、この三重のお土産なんかをじっくり選んでみてもいいんじゃないかと思います。またオリジナル商品としてですね、塚和毛の津餃子ドッグとかですね、先ほどの塚和毛あんパンとかもありますので、ぜひ試してみてください。それでは次の道の駅ですね、次が最後になると思いますので行ってみます。では出発しましょう。ゴリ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 。やりやすくない。まあいいか。はい、では行きましょう。道の駅通川毛を後にしまして、この後はですね最後の道の駅ですね。今日最後の道の駅菰野ふるさと館の方に行ってみようと思ってます。道の駅通川毛は駐車場がすごく広いので止めやすいですよね。あとは本当に物産が充実している道の駅です。
オリジナル商品がねそんなに目立ってはないんですけど、今はですね国道308号線来た道を戻ってる感じですね。菰野は津の方からですね少し北側の方に向かっていくと思います。今日は一日晴れるかなって言ってたんですけど、残念ながら朝は晴れてたんですけどね、一日曇りな感じになっております。で今日回った道の駅はですね全般的に三重県の北側の方を回ってます。国道306号線を北上しております。もう快適な道が続きそうですね。街中の方に入ってきましたね。ちょっと混雑してきました。国道1号線を交差してさらに北の方に向かっていきます。菰野はちょうど鈴鹿峠のですね三重側の方なんですよね。ですので元気があれば鈴鹿峠を走って帰ることができるみたいなところですけどね。ここに来てという感じですが、本日は1人ではなくですね妻と2人の2人 S6 ドライブとなっておりまして、道の駅巡りも妻と一緒にですね回ってます。ちょっとね道の駅で発見するものがいろいろとまた僕の違う視点で見てもらえるのでねちょっと面白いなと思いながら今日もですね2人の道の駅巡りをしております。菰野の方はですね道の駅菰野があるところらへんの菰野の方は湯の山温泉がすごく有名ですね。あとは御在所岳っていう山ありまして、御在所岳の方はロープウェイでも登ることができますので、今日はちょっとね時間がなくて行けないんですけども、改めてですねまた機会があったら行ってみたいなとは思うんですけども、僕はちょっと高いところが苦手でして、まあ登れそうだったら登るみたいなところでですね行ってみたいなと思ってます。ここからが四日市市ですね。
まだまだ国道306号線を進んでいきます。なんか山の方に入ってきましたな。地図を見てるとなんか山の麓的なところにやってきてますね。麓というか山越えてんのかこれ。ただ道の駅小物の方はあと5分ほどで到着するようです。目の前に鈴鹿の山々が見えてきていますね。おそらくこの道かな、また違うかも。477号線か。そっちの方に行くと鈴鹿の峠の方ですよね、行くことになります。鈴鹿のスカイラインはですね、道的にはめちゃくちゃ面白いです。ドライブするには最高っすよね。小物の信号を左に進んでいきます。はい、道の駅小物ふるさと館ですが、どこだ？これか。When we were so young, I could never see forever. We go midnight driving down that lane, pretending the whole world was the same.道の駅小物の方に行ってきました。こちらの方の道の駅はですね、街中って言っていいかな、国道沿いにある道の駅で、どちらかというと小さめの道の駅でした。で、こちらではですね、映画にも登場したことがあるというカリカのプリンです。こちらの方をいただいてみます。スプーンもですね、なかなか可愛らしいデザインになっております。はい、食べてみます。これはですね、しっとりというよりかはちょっと固めのプリンと書いてました。卵の味がしっかりとするプリンですね。映画の方にも出たことがあるっていうことなので、道の駅の方に売ってますので、これとですね、生クリームが入ったなんかもうちょっと滑らかなプリンの方も売っているみたいなので、お好きな方をですね選んで買ってみてはいかがでしょうか。美味しいです。あとはですね、小物町のキャラクターですね、コモシカが書いてあるどら焼きです。これオリジナル品ではないと思うんですけども、せっかくなので面白いので買ってみました。あとはですね、この辺の小物で採れるマコモタケっていう野菜ですね、こういうのが売ってまして、ちょっとこれは料理して使わないといけないので、かじるわけにはいかないんですけども、また家に帰ってですね食べてみて
どんな感じだったのかなっていうのをお伝えすることができたらなと思ってます。マコモダケのきんぴらの方ですね、ちょっと食べてみましょうか。この野菜自体に癖がないので、この食感めっちゃいいですね。初めて食べましたけど本当に美味しいです。マコモダケはですね、菰野町の特産品にもなっていますので、道の駅菰野でですね、もう季節限定にはなるんですけども売っていますので、菰野の方に行ってですね、野菜を見かけたら、マコモダケ見かけたらちょっと買ってみて料理して食べてみるのをおすすめしておきます。本当にトースターで焼くだけでも美味しいですし、きんぴらみたいな形にしても美味しいですし、料理の仕方とかはですね、道の駅でも紹介してくれますので、ぜひ試してみてください。道の駅菰野で買ってきましたのがこれですね。こもしかのどら焼きです。これですね、菰野町のゆるキャラがこもしかっていうんですけど、そのこもしかがですね、ちょっと見えにくいんですけど、ここに焼き印が押されてまして、菰野の特産品のですね、マコモダケの若葉の粉末ですかね。マコモダケの若葉の粉末がこの生地の方にですね入っているということです。ちょっと開けてみましょう。このような感じになっております。これでも分かりにくいですかね。こうしたら分かるか。はい、こんな感じですね。こもしかの焼き印が押されております。中を割るとですね、このような感じになっております。ちょっと緑がかっていますよね、生地が。いただきます。美味しいどら焼きですね。で、マコモの粉末が入ってるからなのか、生地の方ですかね、独特の風味がします。本当美味しいです。道の駅のオリジナル商品ではないんですけども、道の駅の中でですね販売されていますので、ちょうどこもしかのゆるキャラとですねマコモが含まれてるっていうことでですね、小物らしいものということになると思いますので、ぜひどら焼きの方もですね試してみてください。それではですね、今回は5駅道の駅を回りまして、これにてですね道の駅巡りは終了です。それでは自宅の方に戻っていきましょう。